日本人選手の活躍や屋外でできるスポーツとしてゴルフの人気が急上昇中。この番組ではプロゴルファーがアマチュアゴルファーとペアを組み真剣バトル。ツアーさながらのプレーが飛び出す。最後に勝利するリバナチームはどっちだ。ゴルビバ佐久島美香八重田正幸チーム対照山明日美星野仁チーム。ルールはベストボール方式で12ホールのマッチプレイ。スコアとミッションクリアでポイントが加算。合計ポイントの多いチームが勝利です。越後ゴルフクラブ12番ホール、レギュラーティーから190ヤードのパー3。池と波打ちバンカーがありますが気にせずワンオンを狙おう。12番ホールパー3です。今回のミッションはニアピンです。皆さんホールインワン狙っていきますか？はい、はい、ちょっとプレッシャーかけてしまいましたけれども。あ、うわー、これはあたれ、入れ、下が惜しい。あのこのコース、まあ、池もありますから難しいコースだと思うんですけど、どうですか？そうですね、ちょっと難しいのでできるだけ近くに寄せれればなと思います。照山明日美プロのティーショットです。ナイスショットです。行ってくれ。これはスーパーショットです。狙い通り、素晴らしいショットでした。うわ、素晴らしい。逆にプレッシャーです。いや、じゃあ入れていただいて。星野さん、プレッシャーですね。いや、あのもうテルマプロがスーパー打ってますんで、私はもうちょうどよくその辺に。謙虚星野仁さんのティーショットです。うん、OK です。少し左にそれましたけども、OK です。グリーンオンです。2人とも素晴らしいですね。拓島さん、プレッシャーすごいですよね。ちょっと無理じゃないですか。あれ入れるしか無理じゃないですか。はい、もちろん狙いますよね。入れます拓島プロのティーショットです。拓島美香プロのティーショットです。おー、いいんじゃない。こちらもナイスショットです。飛んでます。おお、すごい。でもナイスオンです。非常に近くまで行きました。あれより内側を狙いますか？はい、はい、入れちゃいます。頑張って矢田さん。これは期待できますね。八重田正幸さんのティーショットです。あー、プレッシャーもあったでしょうか。かなり右にそれてしまいました。どうやら照山プロが近かったようです。はい、これでミッションクリアですね。1ポイントゲットです。いやー、照山プロのティーショットナイスでしたね。ありがとうございます。よかったです。ミラクルショットじゃないですか、あれ。あれはね、もうみんなわーって湧くようなショットですよね。まあ自分の中でもすごい本当完璧なショットに近かったんですけど。素晴らしいショットでした。あ、ありがとうございます。あのちょっと気になってたのが、アマチュアのお二人は関係性ってなんかどういった？彼女はのシッターやってますんで、はいはい、あの私の道具とかは全部見て。すごい、はい、全部、はい、ご用意いただきまして、調子の方をさせていただいて。お仕事されてるって。そうなんですね。はい、人なんですか？はい、そうなんです。あ、そうそうですね。すごい。ここに来て初めて知りました。じゃあちょっとね、あの星野さんのクラブ選手権の前にちょっとこういじったりとかしないんですか？右に行くようにとか。信じてるんですけど。逆にそれやっちゃうとね、もう信用問題。信頼関係をしっかり成り立ってたことですね。
滝島美香プロのボールを選択。最後に行け、うん、あ、このちょっとコブがあるからもうちょっと行けそうです。いやいや上りですよね。上りですね。ですよね。力加減によっては切れますもんね。これをもう入れるしかないですよね。はい、もう狙いに行ってください、はい、ぜひ。相手はもうバーディーですからね。そうですよね。非常に欲しいです。ナイスです。あ、結構ね、こう結構切れますね。切れましたね。持ってかれてましたね。照山明日美プロのボールを選択。ありがとうございます。ありがとうございます。テリアムプロチーム、これでミッションを入れて3ポイントゲットとなります。大幅リードです。パーパットですね。ありがとうございます。もう相手が素晴らしすぎましたね。ここからは照山プロにパターの練習方法について教えていただきます。よろしくお願いします。お願いします。私はあまりちょっとパターが得意な方ではないんですけれども、朝必ずやることがありまして、そのコースごとに速さだったりとか転がり方が全然違うので、まずはそうですね、10メーターぐらいのロングパットから始めるんですけど、自分の感覚でまずパターします、はい、そうすると、まあ、大体10メーターが今日はこのくらいの速さだなっていう風にいつもやってますね。これで感覚をつかむということですか。そうですね。で、今上りなんですけど、今度返しで下りをやってみて、自分で打って、あ、ちょっとオーバーしたなとかっていう風にどんどんやってきますね。アマチュアの2人はパターの練習どのようにやってるかありますか。そうですね、私もですね、やっぱりまず遠い距離をフィーリングで合わせまして、うんうん、で同じようにまあ折り返しの、うん、まあ、練習ですね、うん、はい、テレムプロとじゃ同じような。そうですね。で、振り幅とかもちょっと確認しながら、うん、はい、やってます。星野さんは。私はできるだけ平らなところを見つけて、うん、10歩の距離をこのぐらいの感覚かなっていうので距離感を合わせたい、うん、その方法を使ってます。いろいろ違うんですね。そうですね、やっぱ自分に合ったのをこう実践してみるのが一番いいかなと思います。ありがとうございます。今回は照山プロチームがバーディーで2ポイント、そしてミッションを加えて3ポイント獲得、そして滝島プロチームが1ポイント、パーで1ポイントで、これまでの合計得点が5対3ということになりました、はい、いかがでしたか。2ポイント差もできてしまいましたね。一気に先週と今週で4点も一気に取られたので、まあ、次週は ね、 そうですね、頑張りましょう。頑張りましょう。はい、それではいかがでしょうか。そうですね、本当に一ホール目がまだ残ってるんですけど、申し訳ないからまだまだ残ってるんですけど、その気持ちがね、はい、次から挽回できたかなと思いますし、もうやっぱパッティングはもう安心してお任せしているので入れていただいて本当に良かったです。次回からもまたリードを広げたいと。そうですね、はい、それでは皆さんまた次週も頑張っていきましょう、はい、ありがとうございました。次週13番ホールはミッションクリアが勝敗を分ける。お楽しみに。